Too many days in the darkness without a glimpse of the light。 本作は愛情深いですね。はい、もうそれはゲストに対してもそうですし、スタッフに対してもそうですし、ゲストへの寄り添い方は一番すごいのかなと思います。その情報を聞き出す踏み込みの深さとかは見習いたいなと思います。ちゃんとこう分かってくれてるから、すごい何でも相談しやすいなって思いますね。ライズアップイングリッシュ渋谷店、店舗責任者渋谷勝。信頼の背景にあるのは、相手に本気で寄り添い思いやる姿勢だ。相手を思うからこそ、ゲストにもスタッフにも正面から踏み込んでいく。なるべくこうズバッとこう聞くようにしておいて、あ、これがいいんだ、これが嫌なんだっていうのはなるべく早く知りたいので。やっぱりすごいセンシティブな子もいれば、あの本当にカツを入れられないと、でも入れたら動くみたいなところの子もいますし、それぞれに合ったものっていうのをちゃんとこう埋めていけれれば、なんか伝わるかなというふうには思ってますね。ザ・ポールスター、今回は渋谷の恐れることなく踏み込んでいける決に迫る。この日渋谷は出社すると、早速事務作業に取り掛かった。今は日常のあれですね、数字の管理とかのところですね。毎日報告とかあげなくちゃいけないので、それをだいたい午前中に。その後もカウンセリングやミーティング業務を次々と行っていく。ではでは、いつも通り、はい、KPI からいきましょうか。2019年の12月に店舗責任者になった渋谷。店舗責任者はマネジメント業務がメインだが、同時に渋谷は多くのセッションも抱えている。どうしても渋谷に担当してほしいというゲストが後を絶たなかったためだ。もうめちゃくちゃネイティブとかでもなく、なんかすごいスケジュールがうわーって細かいとかでもないと思うんですけど、なんかやっぱり魅力があるんですよね。もうゲストさんも辞めないんですよ。どういう話術でどういう対応されたらああいう風になれるのかなっていつも思いますね。そのヒントは仕事の合間に持ち込まれるスタッフの相談にあった。普段から踏み込め踏み込めっていうのは言われてて、そうですね、そこの踏み込み方はちょっと怖がらないようにっていうのはよく言われます。スタッフ対応でもゲスト対応でも、渋谷が心がけている踏み込みにはどんな意味があるのだろうか。19歳から23歳までの3年間をカナダで過ごした渋谷。帰国後はレコード会社やキッズ向けの英会話学校でキャリアを積んだ。そして36歳で起業。以前の経歴を生かし、音楽関係のイベント企画で生計を立てることにした。しかし起業してすぐにぶち当たった壁がある。企画書書いたかわからないですし、その大半はもうボツ。生活もかかってるじゃないですか。まして変な話、お金も欲しいですし、ここで決めないともう厳しいってなってくると、かなり強引な企画書になったりした時期もあるので、なんか、ほぼほぼ苦しい時代ですね、あれは。自分の理想をいくら気持ちを込めて語っても無駄だった。何時間もかけて徹夜で作成した企画書をろくに読んでもらえず、あっさりとボツにされた時は悔しさで声が震えた。音楽関係の仕事がなかなかもらえない時は、得意だった英語を教える仕事で生計を立てていた。そんな様子を見かねて、以前から良き相談相手であり長年営業畑を歩んでいた父親は言った。いや、無責任なこと言うなと思いましたよ、正直。その頃って、いや、合ってるのは自分だから、自分しか分かんないでしょみたいな感じに思ってたんですね。できない自分が責められているように感じた。言われなくても散々踏み込んでいるし、それで相手の気を悪くさせてしまっているのだから意味がない。
父の言葉は全く理解できなかった。そんな時、渋谷にとって大きな転機となる出来事が起こる。知人から紹介された音楽大学の案件で、 CD 制作から販売、プロモーションといった通常はレコード会社が行う仕事を全て学生が自主的に行う仕組みを作りたいという話だった。もう最初からありえない話なんですね。でただ知り合いを通じて、あの一回せっかく知り合ったから企画書書いてみようかなっていうのがあって、当時大学内にそういった仕組みを作った前例はなく、どこから着手すればいいのか完成イメージを誰も描けていない状態だった。半ば諦めながら作り始めた企画書だったが、学生のことを考えるうちに見えてきたものがあった。じゃあ音楽大学行ってるのに何パーセントの人が飯が食えるぐらいの稼ぎが得られるのっていうと、正直 1% か 2% しかないわけですよ。だけど何か周りでサポートすることでその可能性がボンって増えるんだったら、やった方が多分アーティストとかは喜ぶだろうなっていうのがスタートだったんですね。普段から付き合いのあるインディーズのアーティストたちからも、音楽だけで生活できない苦労や悩みを散々聞いていた。彼らと学生の姿がかぶり、音楽の世界に夢なんてないとは絶対に思ってほしくないと強く感じた。学生が卒業後に音楽で生計を立てていけるように、在学中に体験した方が良いことは何なのか、今のうちに困りごとや悩みを少しでもなくしてあげたい、そんな純粋な思いで相手のことをとにかく徹底的に考え抜いて企画書を作った。そして迎えたプレゼンの当日、渋谷の説明を聞きながら企画書を見る担当者の表情がどんどん変わっていくのが分かった。うちの生徒のそういうところを見てくれるっていうのはありがたい。他の人だったらもう当然商売で来るので、じゃあこれやるんだったらいくらですみたいな話になるところを、いやこういうふうにやった方があの子どもたちのためになりますっていうのをやった時に反応が良かったんですよね。すぐに実現に向けて動くことが決まった。現場の意見を吸い上げ、学生が自主的に動くことを促しながらレコーディングやプロモーションを行った。海外の有名アーティストとのコラボセッションも実現させるなど、プロジェクトはどんどん大きくなっていき、渋谷の取り組みは日本初ということでメディアからも注目されるようになった。自分でも驚くほどトントン拍子に話が進んでいくうちに、もしかするとこれが踏み込むという感覚ではないかと思うようになった。やっぱりそれが向こう側が欲しいものだったので、その企画はスーッと通ったんだろうなっていうのはありますね。で1年間つってたのが3年間ぐらいやらせてもらったので、これまで自分は相手のためにと口では言ってきた。しかし思い返せば、断られたらかっこ悪いという考えも、成果のために契約が欲しいという考えも、全て自分目線の利己的な考えだった。利己的な考えはいつしか不安と恐怖に変わり、足をすくませる。相手の本当の困りごとにも気づけず、信頼を得ることができなかったのも当然かもしれない。自分以上に相手のことを考え抜いて気づいた信頼関係が、そんな自分の過ちを気づかせてくれた。踏み込むとは、自分がどう思われるかという利己的な考えを捨てて、ひたすら相手のことを思うことだ。あの入り込みますし、やっぱり言わなくちゃいけないこともどんどんこう言いやすい感じにはなってくるし、父親の踏み込めという言葉が自分の中ですっと腹落ちしていくのが分かった。その後さらなる飛躍を求め、渋谷はライズアップイングリッシュに入社する。前職で培った相手のために踏み込む感覚は、ゲストへの寄り添いを重視するライズアップで強力な武器となった。ライズアップではゲストの本当になりたい姿に耳を傾け、期待を上回る感動を提供していくことが求められる。答えはゲストの中にのみ存在する。踏み込んでいくことでゲストとの共通認識を強め、信頼関係を築いていった。ゲストからもスタッフからも強い信頼を集め、入社後わずか1年半で店舗責任者に抜擢された渋谷。スタッフの指導や教育を行う際には、相手を深く思いやった上で踏み込むことを強く勧めているという。人に踏み込むって勇気いるんですよね。失敗したら逆転しちゃうじゃないですかみたいな話を結構すると、まあ、なんかそれはそれの時にまた挽回すればいいし、でも踏み込まないと始まんないでしょうみたいなのは結構熱く語ってますね。
一歩踏み込む勇気を持てばスキルやセンスに関係なくうまくいかない状況を打破するきっかけになると渋谷は経験から知っている。さっき言った梅沢とかはもともとはその再契約とかっていうのがすごく苦手だったんですね。でとにかくそのプランニングを考えて自分なりにその人のプランを作ってあげてそれを投げて実はその人と考えが違ってもう一回作り直してっていうそれを繰り返しずっとやってた子なんですね。でそれはすごくいいことでもう失敗してもいいからとにかくこういうふうに真剣にあなたのこと考えてますよっていうのを形にしてやれっていう話をしてずっと続けてたら12月の末ぐらいからそれが数字でバーッと出てきて、ゲストのために努力して結果を出していくスタッフの姿を見るうちに店舗責任者として自分ができることはスタッフたちがどんどん踏み込んでいける環境を作ることだと感じた。もっと失敗していいんだと思ってほしいですね。ここまできっちりやったんだから失敗したってしょうがないというところまで持っていくのが一番いいかなと。誰よりもゲストに寄り添っているという揺るぎない自信を持ち挑戦し続けるものを称賛したい、そんな渋谷の思いはスタッフに伝わり店舗全体の雰囲気も徐々に変わっていった。店舗の雰囲気とかはすごく良くしてくれる。やっぱりそんなに怒んないんですよね。チャレンジして失敗するのが怖くなっていうのはないです。例えば全額返金出してしまった時とか、まあ落ち込むじゃないですか。だけどもう全然気にしなくていいよと、逆にこれをこうやっていったらお前はもう最強なんだからそこさえできればもうトレーナーとしては本当にすごくなれるからみたいな、逆に励ましてもらったりしてくれるのでそういう心強いですね。周りが何でも腹を割って話してくれるようなリーダーっていうんですかね、0.5% ぐらいだと思いますまだまだ全然だと思うのでそこはもう今後コミュニケーションを取りながら作っていけたらなと思います。踏み込んでいけるのは相手に本気で寄り添い可能性を信じ続ける気持ちが根底にあってこそ。ゲストそしてスタッフへの思いを原動力に今日も渋谷は仲間たちとさらなる高みを目指して一歩一歩着実に進んでいっている。